分かりづらいからです。僕が作者なんで。そうそうそう。昨日1日で公開制作として6時間ぐらいで作ったんですけど、全部あの木で、あの、うん、バラバラにするともうみんなこういう一本一本のこういう材料なんだけど、それに絵の具を塗ってあって、あのなんていうのか、あの空中にこう、僕はもともと絵を描いてて、あの空中にこうどんどん線を引いたり、あの絵を描いてるみたいな。そういうイメージというか、その作品そのものはまあ抽象的な感じの作品なんだけど、ただこのカラーリングっていうか色は一応なんか室蘭のその溶鉱炉とか、あとあれ工場でよく赤とか白のこう配色になってる、ああいうものを一応、うん、あの入れてやってる。でも作品そのものはこの場所で、あの図面も何もなしで、まあ即興的に作ってるんです。僕はもともと室蘭出身なんで、で20年ぶりぐらいに今回帰ってきて、この展覧会のために呼ばれて、はい、ありがとうございます。